はい、こんにちは、ザンクです。はい、東広島市にある富士運輸東広島支店にやってきました。あっちがね、国道2号線ですね。山々があって、はい、でこんな感じでね、まあ、トラックがあります。ここの支店はね、ちょっとね変わったトラックがあるんでね、そちらをちょっとね紹介しようと思います。このトラックは、はい、なんていう名前になるんですか？あ、これはですね、あのターンオーバー車と呼んでます。あ、ターンオーバー車、はい。特徴的にはどんな感じなんですか？あのですね、これあの今あるように空調機積んでまして、はい、いわゆるその空調車、温調車、はい、となりまして、でこれはなぜターンオーバーって言ってるかっていうと、あの精密機械とか、要は天井クレーン、はい、積みやすいように、天井がバッカーンとフルオープンするんですね。おお、すごい。見えるかな。はははははは。上がってますね。やばいでしょ。すごっ。ちょっと一旦ここで見てほしいんですけど、はい、これが今高さ的にマックス。ああ、マックスですか。めっちゃ高いでしょ。もう直角に上がるっすね。そうっすね。ここはまだ、これはまだあの天狗でじゃあれなんで、はい、大きいなんていうか、すごいなこれ。こんな感じですね、一周したら。はあ、はあははあ、これで上からクレーンでもいけるってことですよね、はい、そうですね、この状態で詰めるようになりました。はあはあはあ、かもこれでね、ウイングはもうこんな感じで、そうですね、特殊で、しかもね空調がついてたら、そうですね、結構ねお値段もしそうですね。結構だいぶすると思います。ですよね。はあ、今この車種があの必要で、はい、あの要は関東からのお仕事の引き合いもあったりもします。あ、そうなんですか、はい、もう1億円ぐらいするんですか。はい、こちらがね東広島支店の事務所になります。これが 1,2 全部ね3つトレーラーハウスがあるようになります。自販機もあります。洗車グッズも充実しております。ここはあれ休憩室なんですか。あ、始まってる。すいません。ここが、はい、はい、乗務員さんの休憩室。あ、ここは乗務員さんの休憩室ですね。とシャワーとトイレになってます。ああ、これ靴、ここ靴ですか。じゃあここまでどうぞ。でスリッパも使います。あ、でここが、ここが休憩室になってますね。そう、そっちが休憩室で、はい、まあ、あの日報を閉めたりとか。あ、こっちが作業、休憩室でドライバーが作業する場所で、まあ、シャワーも、シャワーはそうですね、シャワーもこんな感じで綺麗ですね。でトイレも、はい、綺麗でございます。よいしょよいしょ。はあ、こちらが、まあ、部屋2つに分かれてるんですか。あ、そうですね。あ、はい、ここが倉庫です。あ、そうか。手前が応接室です。ここが応接室になってまして、はい、という感じでね、東広島支店にやってきました。富士運輸ね、東広島、で駅の方にねちょっとお話を伺っていこうと思います。
よろしくお願いします。お願いします。まだ自己紹介からで。はい。じゃどうぞ。山口支店から、4月から、東広島支店に、配属されました国広です。お願いします。よろしくお願いします。はい。東広島で支店長やっております中川と言います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。山口から、国広さん来たってことなんですけど、どうですか山口から広島。広島、こっち寒いです。寒いです。はっきり言って寒いです。また山口の豊富の方にもまた撮影行くんで、はい、はい、その時は、僕の支店長、店長のよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。はい、中川支店長にちょっとお話を聞きます。はい、よろしくお願いします。お願いします。東広島支店は、ジョンウンさんの人数とか、その年齢幅をちょっと教えていただけますか。乗務員さんはですね今12名いております。で年齢で、まあ、下で言ったら25歳から、50半ばぐらいまではいております。その中にはもう未経験の方でも全然採用するという感じなんですか。うちはですね未経験者も積極的に採用してまして、まあ、現に今も未経験からの乗務員さんも数名いております。はい、まあ、行く方面としたら大体関西とか関東がまあ多いんですけれども、まあ、いわゆるそのフリーで売ることが多くてですね、定期も中にはあるんですけど、今ちょっと割合はちょっと低めにしてあります。東広島支店は、はい、どんな支店ですか。ここはですね、まあ、仕事がある支店なんですけれども、昨年も一昨年もですね、前年上回るような売り上げになっておりまして、まあ、このコロナの影響でも仕事が途絶えることなく、仕事がありますあるような視点でした。はい、じゃあまあね、たまたま、ドライバー乗務員の方が、おられたのでちょっとインタビューをしようと思います。いいっす、名前いいですか。デートで、あ、いいっす、いいっすか。西村さんと呼んでます。はい、じゃあ乗務員のね、西村さんにお話を聞きます。よろしくお願いします。お願いします。ここの東広島支店に入って今どのぐらい経ちますか。今1年と、まあ、ちょっとぐらいで。あ、1年ちょっとぐらいですか。はい、前はドライバーされてたんですか。いや、前は全然もう未経験で工場の方で働いてて、まあ YouTube とか見て。あ、そうなんですか。ありがとうございます。どうですか実際入って。そうですね、まあ最初はやっぱりきつかったんですけど、まあ慣れてくれば比較的ゆとりのある運行も組んでくれるんで、配車の方がその辺は全然、うん、またいいこと言うの。びっくりでも何言うかな。いやクソですわ。クソですわ。いやでも実際変な運行は組んでないんで、最初の頃は慣れるまではやっぱり、うん、いや慣れても組んでないで。嘘はね。慣れたら組んでる。いや、まあ、時と場合もあるじゃないですか。慣れたらやっぱちゃんと行ったりとか、ね、そうやっぱり長距離まあちょっとそこはカットで、まああってもいいです、はい、まああれ長距離メインで走られてるんですか。そうですね、基本はまあ関西関東で。あ、もう1年ちょっと経ったら慣れましたか。そうですね、最初はまあやっぱりきつかったんですけど、半年ぐらい経ってからもう慣れてきて。あ、そうなんですか。結構いろんなとこ行かせてもらってます。お家は近い。もう元々この地元の方なんですか。まあ一応家は呉なんですけど、ちょっと片道45キロぐらいあるんで、まあ遠いんですけど、やっぱりこういう仕事したかったんで、その辺はもうしょうがないんで、うん、でもまあその分楽しく働きがいもあるんで、全然苦ではないですね。あ、苦ではない。じゃあちょっと支店長には耳を塞い取ってもらうんで、じゃあ支店長に言いたいこと一言。支店長に言いたいこと。大丈夫、もう塞いでるから大丈夫。支店長に言いたいこと。大丈夫、大丈夫。もっと給料上げてください。頑張ります。頑張ります。じゃあそんな感じで東広島支店来ました。こんな感じで支店長ともども皆さん和気あいあいしてる支店なんでね、乗務員大募集ですよね。募集です。募集です。はい。まあ未経験でも結構未経験から入った方も多いんで。心配、未経験でも心配だなという方でもね、安心して入れる視点だと思います。ぜひ皆さんね、東広島支店話だけでもね聞きに来てください。じゃあせーの、よろしくお願いします。はい、せーの、
よろしくお願いします。テープとかね、これやっとかんとね YouTube